ははは。僕ごときがどこまでやれるかわからないけど、精一杯頑張るさ。よろしく頼むよ。アウギュステの海で監視員をしているジョエルだ。空の底への道筋、君となら見つけられるか？家庭教師スフラマールです。 B 君、魔法のお勉強頑張りましょうね。ああ、炎の扱いなら俺に任しとけ。